キッチンがぐっと快適になりました。はい、おはようございます。住宅110番の SNS 担当、ゆういちろうです。今日は鹿沼市のお宅でレンジフード清掃のご依頼をいただきました。レンジフードは気づかないうちに油汚れやホコリが溜まってしまいます。快適に長く使っていただくためにもしっかり清掃していきます。はい、作業完了しました。暮らしのお困りごとは住宅110番までお気軽にご相談ください。